私のシーキネーター。そうなんですか。いいえ。新玉ですか。はい。職員ですか。いいえ。6年生ですか。いいえ。5年生ですか。はい。僕知ってますか。知らないと思います。なんでそんなことするんですか。じゃあ調べていいですよ。5年生でしょ。てか見ていいことなんてあるんだ、クイズで。この中でリアクションがいいのがこいつしかいないんだよな。カーエモン。すごーい。ほら見たか見たか。お当てたぞ。ウィキめっちゃ見ながら当てたぞ。おつねこでした。